皆さんこんにちは。日本とロシアつなぐジェニーチャンネルです。いつも見てくださってありがとうございます。今日は久しぶりのコラボの動画です。そして今日はロシア人 YouTuber の中で珍しい男性の YouTuber と動画を撮りたいと思います。今回私と一緒に動画を撮ってくださった方はリアルロシアというチャンネルのアントンさんです。私は YouTube でたまたま見たらリアルロシアさんというチャンネルを発見しました。そして彼らの動画はなかなか面白いなと思いましたので、一緒にぜひコラボを撮りたいと思いました。リアルロシアは名前通りにロシアについてのマニアックな情報や最新の情報を発信しています。私も今日本に住んでますので、ロシアの最新の情報を知るためによくリアルロシアさんの動画を見ていますよ。そして今日はリアルロシアのアントンさんにインタビューをして、早速ロシアの面白いマニアックな情報をシェアしていただきたいと思います。とても面白い動画になりますので、皆さんぜひ最後まで見ていただければと思います。それではご覧ください。アントン、こんにちは。プリビエット。はい、こんにちは。プリビエット。今日は初めてのコラボ、本当によろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。私はそもそもロシア人の男性 YouTuber と初めてコラボを撮りますよ。はい、ロシアについて配信している女性のロシア人 YouTuber が多いのですが、男性の YouTuber がなかなかいないじゃないですか。アントンはリアルロシアというチャンネルをやってますね。はい。新しいチャンネルですか？私はもう全部の動画を見ました。ありがとうございます。で、見て思ったのですけど、なかなかはい、ロシアについてマニアックの情報が多く、そして最新の情報が多いですね。私自分はロシア人ですけど、リアルロシアの動画を見て私にとってもたくさんの新しい情報がありました。特に今日本に住んでてロシアになかなか行けない状態なので、本当にリアルロシアの動画を見てて参考にしていますよ。ありがとうございます。嬉しいです。早速質問ですが、はい、アントンさんはどうしてリアルロシアと YouTube チャンネルを始めようと思いましたか？何かのきっかけがありましたか？そうですね、きっかけはありました。で、まず最初に言いたいのは、 YouTube チャンネルを、作る予定なんかなかったっていうことですね。で、どうやってその、最初の動画どうやって撮ったかっていうと、僕は10年ぐらい前日本に住んでいたんですけど、僕の友達イヴァン、一緒に動画を撮っている友達がいるんですけど、彼も同じ状況で、10年ぐらい前に日本に住んでて、今はロシアに住んでいるっていう状況なんですけど、私たちロシアに住んでる間日本語あんまり使わないんですよ。で、たまにイワンと会った時に日本語を忘れないために日本語を使って会話をする。で、たまたまその最初の動画を撮影した日っていう、に戻るとイワンと一緒に歯医者に行ってたんですよ。車にドライブしてて、で、その時にじゃあ日本語のなんか日本の思い出、ロシアの思い出に関して日本語で話そうって。で、イワンがちょっと自分の会話をビデオに撮って周りからどういう風に見えるのかって、自分のなんか間違いとかをビデオで見て分かるからちょっとビデオに撮ろうかって。で、だからその最初のビデオってなんかこんにちはとかさよならも何もなくて、なんか会話だけっていうようなビデオになったんですけど、自分たちのために撮ったものなんですね。で、見たらこれ YouTube に載せたらなんか日本の人にこういう会話を聞いても面白くなるのかなと思って試しにやったんですよ。で、なぜリアルロシアっていう名前にしたかというと、その一番最初の動画のテーマからすると、なんかちょっとコントラスト、日本とロシアのコントラスト、これだけの大きな違い、なんかカルチャーショックをちょっと伝えようかと思って、実はロシアはこうなんですよっていう、そういう動画、チャンネルの名前にその意味を入れたんですね。なるほどね。
そしたらロシアに住んでる間日本語も忘れないですね、 YouTube チャンネルやってたらね。はい、そうですね、でも日本語使わないと、なんか言葉を思い出しにくいんですよね。なんか話して話して話して、で話してる間にパッとなんかロシア語の言葉が出てきたりとか、度忘れしちゃってなんかあれこれなんて言うのとかって、で動画撮って、まあ、今動画何個ぐらい10個ぐらい撮ったのかな、この間あの2ヶ月で、で毎回毎回なんか日本語喋りやすくなったりとか、新しいなんか これまで忘れてた言葉がどこから知らないか出てきてるんですよね、なんか思い出してきて、まあ、それ結構自分のためにも、まあ、得になりますし、まあ、ロシアのこと人に教えることができるのも、まあ結構喜んでますね。みんなにとっていいですね。コメントとかいろいろ来ると、はいはい、はい、そうですね、見てる側も楽しむし、うん、お二人とも日本語、ね、はい、日本語のスキルをこうやって活かして使って日本語のアップもできますね。はい、なるほど、はいはいはい、ちなみにアントンは10年前日本に住んでいたと言いましたね。はい、日本で、はい、どうして住んでたんですか。日本で何をしていましたか。きっかけは、まあ、まず日本に最初に来た時は僕8歳だったんですよ。ああ、そうなんですね。今34歳、うん、今34歳で最初に日本に来たのは8歳の時で、僕の友達イワンも同じ状況で、彼もまあ同い年で日本に初めて来た時7歳か8歳ぐらいの時だったんですけど、きっかけは2人とも同じなんですよ。僕たちの義理のお父さん、義理の父親が日本の方だから、僕たちが子供だった時にお母さんが日本の方と結婚して、で僕たち引っ越したんですね。まあ、一緒に引っ越したんじゃなくて別でね、家族は別の家族だから、ね、ですから2人とも日本語があんなにペラペラなんですね。私も動画を見て驚きました。ね、あれ一生日本に住んでたんじゃないかなと思った、それくらいのレベルですね。まあ、日本生まれではないんですけど、なんか日本育ちみたいな。で、あと家族がやっぱり日本の家族だったから、日本人の妹とか、まあ、お姉さんとかもいるので、家族の中の会話も全て日本語だったんですね。だから日本語を覚えるのはすごい早かったんです。1年後はもう全もうペラペラ、今より喋れるぐらい喋れました。子供の方がその言語の上達が早いと聞きましたので、もし8歳の時に来たら、ね、まあ、自然的にそう話せるようになりますね。はい、うん、日本に住んでる時に特に印象に残ったことがありますか？なんか面白い出来事とかカルチャーショックなど何かありましたか？まあ、いろいろありました。で、まあ、今すべては思い出せないんですけど、まず最初日本に来た時に、時のロシアって日本のレストランも何もないので、お箸の使い方なんか8歳、ロシア人の8歳の子供なんかわからないし、使えないんですよね。で、いろんな、例えばなんかラーメン屋さんとかお寿司屋さんとか、まあ、レストラン、ファミリーレストランとかは、いろいろ行って、フォークとかナイフ、主にないところだったんですよね。で、お箸は使いにくくて、で、一番いい印象というと、例えば2回目そのお店に行くときは、2回目来ると自分のためにそのスタッフさんがフォークとかナイフとかスプーンとか用意してくれてたんですね。すごいですね。さすがに日本のサービスですね。そうですね。すごいです。で、それはなんかファミリーのレストランみたいな、親子でやってるなんか小さいレストランばっかりだったんですけど、で、覚えられたんですよね、すぐ。だから、毎回その後そのお店に来ると、なんか自分のフォーク、自分のナイフとか自分のスプーンとか、確かにお顔を覚えやすいですね、日本で。スタッフさんがなんか、あ、アントン君がまた来たって。で、次に今すぐ思い出して、まあ、言えるのは、もう日本に住んで結構時間が経った時なんですけど、電車乗ってて外国人が電車の中に入ってきて、あ、外国人って、まあ、僕は見て、あ、外国人が入ってきたって思った時に、周り見るとなんか、あ、電車のなんか向こう側にも外国人がいっぱいいる、うん、なんか最近日本に外国人が多くなってきたなと思って、で、その後、あ、そういえば俺も外人なんだって自分は外国人ってこと忘れちゃった忘れちゃったんですよね。だから自分の中になんか日本のカルチャーが入りすぎて、まあ、感覚的には自分も日本人のような生活感を送ったんですよね。見た目は外人なんですけど、
それはよくあるんですね、うん、あのペットとかですね、あの自分は人間とか思うとき、人と一緒に暮らすときにそのとこに帰っちゃって、そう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 、同じみたいな感じですね。まあ、確かにご家族は、ね、はい、日本人の方でしたら、まあ、いつの間にか、うんうん、ずっと住んでたら、はい、その自分を日本人と感じるようになりますね。はいはいはい。あとあの、まあ、カルチャーショックで、ロシアに来た時にカルチャーショックなんですよね。どっちかというと日本の後の、なぜかというとその一番大きな違いって、あの日本人って結構、まあ、優しいし、なんていうのかな、そのコンフリクトを、どっちかというと避けるような人なんですよね。例えば、また電車とか駅で歩いてて、人を、まあ、間違ってタックルしたり足を踏んじゃったりするときに、足を踏まれた人が、あ、ごめんなさいって言うんですよね。そう、逆じゃないですか。逆の、ロシアでは、まあ、ちょっと逆なんですよね。うん、いや、で、なんか、あ、こちらこそごめんなさいって、なるんですよね。うん、私もそれがありました。ロシアはちょっと少し人をぶつけてしまったら、自分が急いでその人混み通るときに人をぶつけてしまったら、はい、その人がなぜか謝ります。まあ、お互い様ですね、はい、とその時逆に私のせいなのに。親切マナーですよね。うん、ちなみになんかの、特にカーチャーショックみたいなものがありましたか？なんか衝撃的なもの、特に初めて日本に来てその8歳の子供にとっては何か、はいはい、8歳の子供にだとあれは1997年だったのかな、まあ多分6年か7年なんですけど、日本に来て、空港、成田空港を出て、でまず空港内 の、 電車があるんです。空港の中に電車うん、あれがショックで、あと自動ドア、自動ドアってロシアにいた時に見たことがないものだったんですよね。3年4年ぐらいしてから、まあ、ロシアでも自動ドアとかは、まあ、今でも普通のものなんですけど、あの時は8歳 の、 ロシアから来た子供にしてはなんか自動ドアは結構珍しいものでした。ゲームセンターなんかロシアでも見たこともないものでしたし、うん、そうですね、まだロシアに比べれば日本の方がいろいろな娯楽の発達してました。発達してましたね。うん、はい。まあ、それは特に子供にとっちゃ嬉しいことじゃないですか。あれ、私、もしかして天国に来たんじゃないかと思いましたか、はい、その時に。まあ、まさにあの時の、まあ、僕からしたら、本当に日本は天国でしたよ。ロシアと比べたら。そっかそっか。それは本当にいい話です。うん、ありがとうございます。はい。あと、まあ、もう一つ言いたいのは、日本に住んでる時にお小遣いって全て日本円で、まあ、もらっていたものなんですけど、ロシアに帰ってくると、まあ、日本円を最初ドルに変えて、でドルからロシアルーブルに変えるんですけど、でロシアのルーブルって毎年毎年安くなるものなんですけど、例えば2001年にお小遣いでロシアに1万円持ってくると、それ2000ルーブルになるんですよ。で例えば2003年にロシアに帰って同じ1万円お小遣い持ってくると、ロシアではなんかその3年前に2000ルーブルだったものがなんかいきなり4000ルーブルになってたりとかするんですよね。だから毎年なんかロシアに帰ってきて同じ数字のなんかお小遣い持って帰ってきても、数字的なんかロシアルーブルに関してはなんか毎年毎年なんか儲かってるような感じだから、ロシアルーブルが安くなることをなんかすごい祝いでたんですよ。なんか楽しみにしてて、で今ロシアに住み始めて逆なんですよね。ロシアルーブルが安くなると生活もある意味なんか高くなるっていうことで、あ、ちょっとロシアルーブル高くなってほしいなって思いますね、今は。まあ、いろいろな面で、うん、なんか驚いたことやショックがありましたね。はい、本当に、はい、やっぱり状況が違いますよね、ロシアと日本の。うん、そうですね、まあ、特にその10年前差がもっと激しかったと思いますね。まだ自動、ね、はい、発達をまだしてなかったロシアですけど、うん、はい、この90年代のロシアなんですね。だから僕も動画とかも撮るときによく20年前のロシアと今のロシアを比べたりするんですよね。ああ、私も見ました。だからその子供の時のロシアの印象、はい、あ、見たんですか。はい、とても面白かったです。衝撃的な動画でした、私にとって。はい、自分もまだ子供だったのでその90年代の時、知らないことが知らなかった、うん、
なんかそういうなんか衝撃的な情報っていっぱいあるんですよね。で特に例えばロシアに住んでてノンストップで住んでたら多分気づかないものがあるんですけど、ロシアに10年ぐらい住んでなくロシアに戻ってきてこんなに変わってるんだって見るとコントラストが強いです。そういうコントラストがあったからこそ、まあ、チャンネルを始めたきっかけのもう一つでしたね。そうですね、それもきっかけになります、うん、次に聞きたいのですが、今やってるリアルロシアというチャンネル のゴールとか目標はありますか？はい、YouTube やってる人って、まあ、大体目標というとチャンネル登録者をまあ増やしたいっていう目標みんな多分あると思うんですけど、まあ、今400人ぐらい登録してるんですけど、まあ1000人を超えたいっていう、まあ、目標はありますね。今は登録者の数のためにやっているものではなく、まあ、やっぱり本当のロシアってどんなものなのかって伝えたいし、まあ、それだけでなく例えば私たちの動画を見てロシアに行きたくなるとかってロシアに行きましたとかっていう人のコメントを今読むのも嬉しいし、で最終目的で言えば例えばチャンネル登録者がいっぱい集まった時にじゃあ今年の例えば5月にロシアに行く人はご案内しますとかって、でチャンネル登録者が例えば5人か6人ロシアに来て、でその人たちをなんか車に乗せて私たちが知っているロシアを見せるとかって、そういうでそういう動画を撮るとかっていうのが、まあ、面白いかなというアイデアはありますね。でそのアイデアに近いコメントとかも今でもあるんですよ。例えばロシアに来たらご案内してもらえますかとかってコメントしてくれる人もいるので、まあそういうコメントもそのアイデアのきっかけだったんですよね。ちなみにアントンヌは本当のロシア見せたいと言いましたが、今はサンプルとして何か のリアルロシアの点教えてもらえますか、はい、見せてもらえますか、お願いします。はい、問題ないです。で例えばまず一つ教えたいのは、例えば警察官がおまわりさんとか拳銃持ってますよね。まあ警察官が拳銃持ってるのは当たり前なんですけど、例えばロシアでパトロールしてるおまわりさんってみんなが本物の拳銃を持ち歩いていないっていう事実。なぜかという、本当なのか。はい、でなぜそうなっているかというと例えばロシアでは本物の拳銃だけでなく、本物の拳銃と全く同じ見た目なんですけど、ゴムの弾を撃つ拳銃があるんですよ。でそういう拳銃は例えば僕も警察署に行って、でそういうなんかライセンスを取ってそういう拳銃を買うことができるんですけど、そういう拳銃は、ね、でもそういう拳銃は人に当たっても人に撃ってもすごい痛いものなんですけど、大きな怪我をしないもので、警察官がたまにその本物の拳銃を警察署から取らないで、そういう偽物のゴムの弾を撃つ拳銃を持ち歩いていることがあります。でそれなぜかというと、例えば警察官が犯罪者 の被害者になって拳銃を盗まれたら大変なことになるから、そういう時のためにそういうなんかゴムを撃てる拳銃を持ち歩いている時があります。それは警察官から聞いた話です。そう見ててずっと本物と思ってたんですよ、はい、ちょっと怖かった。警察官でも時々頭がおかしい警察官もいますから、まあ、人間である人間である上ちょっと怖い、ロシア人である上そうそうそう、まあ、こうもなんですね。ちょっと安心しましたありがとうございます。だからそういう聞いて楽しい、そういうのもありますし、あと例えばロシアの道路をドライブしているときに、ここは60キロしか走っちゃいけないっていうマークがあるのではあるんですけど、例えば65キロとか75キロとか走っても問題ない。主にみんな60キロしか走っちゃいけないところを78キロとかみんな走ってるんですよ。なぜかというと、どういうことでしょう？なぜかというと60キロしか走っちゃいけないっていうマークはあるんですけど、カメラの罰金は80キロを超えないと来ないんですよ。そしたらその
20km プラス制限の意味がないじゃないですか。20km を超えちゃうから あるんですよ。 20km を超えてもなんかあのいいっていう宣言なんです。だからみんな例えば 90km しか走っちゃいけないところはみんななんか 110km 走ったりするんですよ。大した差ですね。日本では少しでも超えちゃいけないみたいですね。ロシア人としては逆にそっちの方が、いいんですよね。なんか20キロぐらい余裕があるっていうような。確かに、ついついもし超えちゃったら、ね、10キロぐらい罰金がすごい来たら悲しいですね。今どっちかというと悲しいのは80キロ走ってたと思ったら81キロ走ってて罰金が来たら、そういうのが悲しいんですよ。確かにもったいない。1キロだけで、安全運転が第一ですね。そうですね、なかなか面白い楽しい話聞かせていただきました。今日のコラボ本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございます。はい、本当に貴重な情報でした。とても興味深く聞きました。はい、やっぱり日本に住んでるので、そういう最新ロシアの情報を手に入れることはなかなか難しいので、本当に今日はいろいろ参考になりました。役に立ってて嬉しいです。それではアントン、今日は楽しいコラボ本当にありがとうございました。ありがとうございます。なかなかいい話聞きました。本当にありがとう。またコラボやっていきましょうね。よろしくお願いします。ロシアに来たら一緒にコラボ、ぜひぜひ、それが一番楽しみにしています。早く行けるようになったらいいですね。そうですね、それではパカパカ、ダストレイチ、パカパカ。はい、皆さん、今回のリアルロシアさんのお話はいかがでしたか？皆さんは楽しく聞きましたらとても嬉しいですよ。私はロシア人なのに、今日アントンさんに教えていただいた情報は初めて聞きました。やっぱりロシアに住んでいないと、そういうマニアックな情報、最新の情報はなかなか手に入りにくいですね。私はぜひこれからもリアルロシアさんの新しい動画を楽しみにしています。皆さんもリアルロシアさんの動画を楽しんだらいいなと思います。ぜひリアルロシアさんを覗いてくださいね。こちらの動画の概要欄にリアルロシアのリンクを貼っておきますので、ぜひチャンネル登録お願いします。それでは最後まで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ダブステージ。